死に言うてんねん。ええ加減にしてくれや。ええ加減、いや、死に、いや、お前じゃない。死に言うてんねん。じゃお前じゃない。お前黙っとって俺死に言うてるから。いいんだよ。お前が思んないねん。何が？お前に言うてない。死に言うてんねん俺。何よ急に。お前が思んない言うてんねん。僕に喋りかけよ。出てこいし。何よ。ほら出てきた。やめなよ。ほら出てきた。いや、お前が思んない言うてんねん。そんなことないよ。お前が思んなさすぎてもう側が迷惑被ってんねん。僕は面白いよ。お前のこの側友達ちょうだいやろ。それはこいつの見た目のせいだろ。違うわ。お前が思んないから。僕は面白いよ。この視点なんかこの鋭いでしょみたいな、それがもう一番思んない。鋭いじゃん。ほんまに鋭かったね。何やねんこたつの足の話。全然ピンとけ。なんでよ来るじゃん。思んない。内側だけが熱いんだよ。お前決定的に今おしゃべりすぎる。こっちの反応見てちょっと減らせ。しゃべる量。いいじゃん別に。思んない話だらだらされたら迷惑やから。僕は面白いよ。面白くない言ってんの。こっちにもちょっとしゃべらす。ほんで会話をする。じゃないとこう友達になられん。分かった。分かったか。まあ野球やってたけどな。あ、そうなんだ。そうだろう。へえ。